このビデオではガーミンアウトドアマルチスポーツウォッチのコンパスを構成する方法について紹介します。これにはエンデューロ、エピックス、フェニックス、インスティンクト、タクティックスまたはマークシリーズの時計が含まれます。コンパスは工場出荷時に構成され、初期設定で自動構成に設定されていますが、コンパスが異常な動作をする場合は手動で構成を行うことを推奨します。例えば長距離を移動した後や極端な温度変化があった場合にデバイスの構成が必要になる場合があります。はじめに屋外の上空の開けた場所に移動します。構成プロセスに干渉する建物や金属、その他電子機器から離れた場所が理想的です。これらはすべて構成プロセスを妨害します。デバイスをいつも装着するのと同じ位置に装着すると構成の精度が高くなります。いつも装着している手首にデバイスがしっかりと固定されていることを確認してください。次にアップメニューキーを長押しして設定メニューにアクセスします。大半のウォッチは下にスクロールし GPS キーまたはスタート・ストップキーで設定またはウォッチの設定を選択する必要があります。新しいウォッチではまず下にスクロールしてシステムを選択する必要があります。新しいデバイスはコンパスを選択します。インスティンクト2、エピックス、ジェン2、マークシリーズを含むモデルについてはダウンキーを押してセンサーに移動します。次にリストからコンパス、構成開始の順に選択すると構成を成功させるためにデバイスをどのように回転させるかを示す画像が表示されます。デバイスの画面を途中で下に向けながら8の字に動かして構成を完了すると音声の通知が鳴って構成完了のメッセージが画面に表示されます。構成が失敗した場合はもう一度構成を実行してください。以上です。ご視聴ありがとうございました。詳細は他の関連ビデオやガーミンサポートセンターホームページをご参照ください。